でした。そして、トムはある日、自分の小さな楽しみや幸せが実は周りの人々にも大切なものであることに気づきました。彼は地元のコミュニティに積極的に参加し、他の人たちとの交流を深めました。その結果、トムは平凡な日常が彼に与える力強さと豊かさを理解するようになりました。この平凡な物語は、何気ない瞬間や出会いが人生に大きな意味をもたらすことを教えてくれます。彼が積み重ねた小さな幸せが最終的には彼の人生を輝かせ、周りの人々にも良い影響を与えたのでした。